部のひなこ2022年 LPGA ウェイツアー村口文子が分析、勝負感が冴え、決して逃げない、彼女らしいゴルフを続けていけば、おのずと結果がついてくる。2021年12月に行われた最終予選会に出場し、今季米女子ツアーの出場権を獲得した渋野日向子。いよいよ、戦いの舞台を世界に移す、渋野の可能性について、村口文子プロに話を聞いた。2021年の師走、渋野日向子選手は、米女子ツアー2022年シーズンの出場権をかけた最終予選会 Q シリーズに参戦。見事にツアーカードを手にして、今季はアメリカを主戦場として戦うことになりました。計8日間、144ホールにわたる長丁場の最終予選会では、1周目の第1ラウンドで2オーバー、81位タイと出遅れ、2周目の第3ラウンドでは、その日だけで7オーバーの大叩き。ファンの方々は気が気でなかったのではないでしょうか。それでも、最終ラウンドで復調し、最終的に20位という結果を残して予選会を突破。よく耐えたなというのが率直な感想です。最終日の彼女のプレーからは、何が何でも米ツアーの出場権を手にするんだという強い気持ちが伝わってきました。心が折れそうになっても、その気持ちだけは失うことなく、目の前の一打に集中していたと思います。こうして、渋野選手が最後にらしさを貫くことができたのは、一昨年から取り組んできたスイング改造が、今、ようやく馴染んできたからではないでしょうか。よく触れていますし、自分の武器になりつつありますからね。実際、日本ツアーでは、2年ぶりの優勝を果たしました。ただ、振り返ってみれば、2021年も、渋野選手にとっては試行錯誤の1年だったように思います。ドライバーをはじめとするショットに関しては、飛距離よりも正確性を重視したスイングへの改造に取り組み、ショートゲームに関しても、アプローチのバリエーションを増やす努力をしていましたが、シーズン当初は、なかなか結果が出ませんでしたからね。とりわけ、アプローチに関しては、高さを出す打ち方にもチャレンジ。そうした技術が求められていない状況でも、あえて、その打ち方を試して、失敗するようなシーンが何度か見られました。また、パッティングに関しても、自信を失っている時期があったように思います。渋野選手らしい、思い切りの良さが見られず、それが、そのまま結果につながっている試合もありました。とはいえ、それもワンランクアップするための過程の一つだったと言えます。プロゴルファーというのは、誰もが常に上を目指して、新たなことにチャレンジしていきます。そうすると、一つの課題をクリアすると、また、次の課題が生まれる。それで、うまくいかなくて、自分のゴルフが崩れてしまうこともあります。でも、そういうことを繰り返しながら、少しずつ、一歩ずつ、上達していきます。そこでは、自分がどこを目指しているのか、しっかり把握しておくことが大事ですが、渋野選手はそれができる選手。今回のスイング改造においても、強い意志を持っていて、自分が定めた目標に向かって突き進めるタイプ。そして、その成果の一端が、日本ツアーの終盤戦、今回の最終予選の結果に現れたと言えるのではないでしょうか。先にも触れたように、スイング改造が順調に進んでいる中、10月には、スタンレーレディス、樋口久子、三菱電機レディスと2勝。いずれも、プレーオフの末の勝利で、凡人とは異なる勝ち方でした。それには、いやはや、やっぱり持っている選手だな、という感想しか抱けませんでした。特に、三菱電機レディスでは、2打差で迎えた最終ホールで奇跡的に追いついて、プレーオフ1ホール目のセカンドショットが圧巻でした。3番ウッドを振り抜いて、ピン3メートルに寄せた一打は、渋野選手の魅力が存分に詰まっていました。JLPGA2020-2021 シーズンのメディア賞、ベストショット部門に輝いた一打でしたが、どうしてあの位置にボールが止まったのか、なぜここしかないという
まっすぐなラインにつけられたのか、プロが見ても不思議に思うショットでした。ここぞという場面で意を決したら躊躇せずに打つ。その一打にかける集中力がとにかくすごい。勝負感がさえ、決して逃げない。そういう姿勢が渋野選手の最大の武器。新たなスイングがフィットしだして、その武器も再び輝き出したように思います。2019年、日本人選手として樋口久子さん以来となる海外メジャータイトルの全英女子オープンを優勝。その時は、渋野選手は米ツアーで戦う権利を得ながら、それを放棄しました。しかし、その後、米ツアーでもスポット参戦する中で、自分よりも上手い選手、世界中の素晴らしい選手たちを目の当たりにし、アメリカに行きたいと思うようになった。彼女の向上心、上昇志向が、こうした決断を促したのだと思います。そして、いよいよ、今季は、アメリカが主戦場となります。鍵を握るのは、やはりアプローチでしょう。昨年は、4月から6月にかけて、長期の海外遠征を敢行しましたが、そこで苦しんでいたのも、アプローチでしたから。米ツアーを経験している上田桃子選手や、シン・ジエ選手、テレサ・ルー選手などは、みんな、ロブショットが上手いですよね。つまり、高く、ふわりと上げるアプローチが、米ツアーで戦う上では求められるわけです。故に、彼女たちは、手首や肘を柔らかく使えています。一方で、渋野選手は、やや肘をルックした状態でアプローチを打ちます。個人的には、もう少し手首や肘を柔らかく使って打てるようになれば、さらに良くなるんじゃないかなと思っています。ともあれ、アメリカでは、練習場でも芝の上から打てますし、彼女の向上心があれば、問題ないでしょう。練習すればするほど、上手くなるだろうし、アメリカで通用するアプローチも体得していけると信じています。また、舞台がアメリカとなれば、時差もあるし、西海岸と東海岸では、芝の違いもあります。長時間の移動や食事、言葉の問題もあります。ただ、そういったことも、彼女なら対応できると思っています。英語が話せなくても、あの笑顔で、きっと、どんな選手とも、うまくコミュニケーションを取ってしまうのではないでしょうか。ラウンド中、同組の選手たちに、日本のお菓子を配ったりするシーンがすぐに見られたりして、そうして、海外の選手に日本語を覚えさせてしまうぐらい、いつの間にか親しまれている存在になっているような気がします。海外の選手たちは、メジャー大会ともなれば、重たい雰囲気を醸し出していて、コース上でラウンドリポーターを務める私とすれ違ったりすると、戦闘モード全開で近づけないオーラをバンバン出している選手もいたりします。苦笑。その点、渋野選手は、とても前向きに、楽しんでプレーしていて、その場にいて応援したくなる選手。だから、海外のゴルフファンからも愛されます。結果、多くのギャラリーが彼女に声援を送り、彼女もその応援が後押しとなって気分が乗っていいプレーを見せます。そうやって彼女らしいゴルフを続けていけば、おのずと結果がついてくるのではないでしょうか。柳川裕二構成テキスト by 柳川裕二。みんなの声。渋野日向子さんの米メジャー初戦 HSBC 女子世界選手権が決まって嬉しいです。毎日楽しみが近づいてきます。春の到来とともに一気に渋野さんの周りはヒートアップしてきます。昨年の2勝は2つともプレーオフを制したものです。メンタルの強さが際立っています。この鋼の心でがむしゃらに戦っていただきたいです。全英を取ってゴルフ界を席巻した2019年の超攻撃的なゴルフを復活させていただきたいです。怪我のないよう万全な調整をして LPGA をあっと言わせていただきたいです。どんな時も応援しています。今年の主役はやっぱり渋子だと思う。世界最高峰の舞台でも輝くこと間違いなし。
そんな渋子の応援団長が美人プロゴルファーの村口史子プロだと思う。いつも渋子が優勝するシーンに自分のことのように興奮して喜んでくれるイメージ。今年アメリカツアーでも再現があれば嬉しい記事です。確かにプレーオフの一打は震えるほど見事なショットだった。後ろからの映像でも振り抜いた3番ウッドのボールが一直線にピンに向かっていくのがよく見えた。あの思い切りは全英オープンの12番ホールでのドライバーショットに通じるものがあり、この気持ちがある限りアメリカで通用する選手として活躍してくれるだろう。今年のベイツアーは楽しみだな。村口史子さんの視点の記事はすごく納得できる内容です。ディスったり疑問符を投げかける記事ではなくて応援する記事でした。村口さんのレポートでまた渋野日向子選手に分かってインタビューしてもらいたいです。村口プロは全英女子オープンでもラウンドリポーターをしていましたし、渋野プロの節目節目を間近で見ていたお一人ですから、肌で感じたご意見だと思います。今年からはベイツアーに専念して渋野選手の活躍を追いかけ期待しています。渋野プロは本当に笑顔で回られていらっしゃることが多いので、見ている側としてもゴルフの楽しさが伝わってきます。活躍すればするほど子供たちへのいい刺激になり、新しいゴルファーがより増えていくと思います。最後までご覧いただき本当にありがとうございました。皆様のお力が大きな支えです。よろしければチャンネル登録をお願いします。ムササビマークをクリックしてください。